注意ください。出発進行。場内進行。皆様、今日は JR 西日本をご利用いただき誠にありがとうございます。この電車は関空快速37号関西空港行きです。天王寺までの停車は西九条、弁天町、新今宮、天王寺です。次は西九条です。制限解除。場内進行。野田追加。出発進行。第一ゲート進行。まもなく西九条に止まり場内ます。進行。制限西九条線はお乗り換えです。西九条の次は弁天町に止まります。西九条停車。ドアが閉まります。ご注意ください。出発進行。制限90。制限第一ゲート進行。制限解除。制限90。まもなく弁天町に止まります。地下鉄中央線はお乗り換えです。弁天町の次は新今宮に止まります。弁天町停車。制限解除。ドアが閉まります。ご注意ください。出発進行。
併設進行。第一併設進行。制限60。大将通過。出発進行。停通。第一併設進行。場内進行。芦原橋通過。出発進行。場内進行。今宮通過。出発進行。停通。場内進行。まもなく60。新今宮に停まります。南海線、関西線はお乗り換えです。新今宮の次は天王寺に停まります。新今宮停車。ドアが閉まります。ご注意ください。出発進行。制限60。制限解除。第一併設進行。まもなく天王寺です。天王寺では JR 難波からの電車と連結をいたします。一旦電車は止まりますが、連結が終了するまでドアは開きません。ご注意ください。